さあ、それではいよいよ本日対局されます、藤井聡太 JT 杯覇者と糸谷哲郎八段がステージの前を通ってご入場されます。皆様にお願いでございます。フラッシュを使用しての撮影はご遠慮いただき、どうぞお席は立たずにお座りの上お迎えをいただきますよう皆様のご協力をお願いいたします。それでは入場です。ご紹介いたします。藤井聡太 JT 杯覇者です。糸谷哲郎八段です。それではお二方にお話を伺ってまいります。まずは藤井 JT 杯覇者から連覇のかかった決勝ということになりました。今の率直なお気持ちをお聞かせください。はい、今日は本当に多くの方にご視聴いただきまして、このような舞台で対局をできるのは本当に素晴らしいことだと思っています。その、集中して、熱戦にできるように頑張りたいと思っています。ありがとうございます。本日の対戦のお相手、糸谷八段の印象をお聞かせいただけますか。はい、その糸谷八段は力戦をこう得意にこうされていて、その序盤からこう見慣れない形であってもうまくこう局面をこうまとめれるという印象を、持っています。ありがとうございます。それでは最後に会場の皆様に、そして本日アベマご視聴の皆様にメッセージを一言お願いいたします。そうですね、決勝戦という大きな舞台で多くの方に注目していただける対局になると思うので、見ていただいている方に楽しんでいただけるような将棋にできるように全力を尽くしたいと思っています。藤井 JT 杯覇者ありがとうございます。それでは糸谷八段にも伺ってまいります。初優勝がかかる決勝ということになりました。今のお気持ちをお聞かせください。はい、この JT 杯プロ公式戦ではなかなか勝ち星に恵まれず、今回はですね、ベスト4も決勝も初めて、
なんですけれども本当に多くの皆さんに見ていただけるのでやっぱりそれはもう騎士冥利に尽きるといいますか非常にモチベーションの上がる一曲です。ありがとうございます。本日の対戦のお相手藤井 JT 杯覇者の印象をお聞かせください。はい、もう今年は8話も撮影されてまさに将棋界最強の棋士と言って全く過言ではないと言いますか、はい、本当に最強の相手だと思っているんですけれども、その相手にどれだけ面白い将棋をさせるかということになるかと思います。はい、ありがとうございます。それでは最後に本日会場にお越しいただきました皆様そしてアベマ視聴の皆様にメッセージをお願いいたします。はい、本日会場にでご観覧してくださる皆様そしてアベマの方でご視聴してくださる皆様ありがとうございます。できる限り面白い将棋できればと思いますのでぜひ最後までゆっくりとご覧ください。糸谷八段ありがとうございました。それではここで振り駒を行いたいと思います。振り駒は先ほどの抽選で当選されました村山さんにお願いしたいと思います。村山さんどうぞ対局場へお越しください。温かい拍手でお迎えください。佐藤九段立ち合いもお願いいたします。飯野女流初段お願いいたします。藤井 JT 杯覇者の振り付戦です。振り駒の結果歩が5枚出ましたので藤井 JT 杯覇者の先手と決まりました。振り駒の対役をお願いいたしました村山さんどうもありがとうございました。振り駒の結果藤井 JT 杯覇者の先手と決まりました。お二人の素晴らしい対局を期待しております。もう一度両棋士に盛大な拍手をお願いいたします。それではお二方には対局の準備をお願いいたしましょう。重ねてお願い申し上げます。対局中はフラッシュを使用しての写真撮影はご遠慮ください。またスマートフォン携帯電話はマナーモードにお切り替えをいただきますようご協力をお願いいたします。そして棋士の真剣勝負の妨げとなりますので会場内で走り回ったり音を立てたりされませんよう皆様のご協力をお願いいたします。それでは対局の両棋士をご紹介いたします。
藤井聡太 JT 杯覇者、本棋戦には5年連続5回目の出場、昨年の優勝者、1回戦はシード、2回戦で菅井八段に、準決勝で永瀬九段に勝利し決勝に進出しています。史上最年少でのタイトル獲得や、今年春の20歳10ヶ月での史上最年少名人奪取など、数々の最年少記録を塗り替えています。先日の王座戦で勝利、全タイトルを手中にし、前人未到の8冠を達成しています。昨年の賞金ランキングは1位です。糸谷哲郎八段、本棋戦には3年連続6回目の出場、1回戦で広瀬八段に、2回戦で豊島九段に、準決勝で渡辺九段に勝利、数々の強豪を倒し初の決勝に進出しています。タイトル戦登場は4回、獲得は竜王1期、早見え早指しの居飛車党で角換わりを得意としています。昨年の賞金ランキングは12位です。お待たせいたしました。第44回将棋日本シリーズ JT プロ公式戦決勝戦関東大会、藤井聡太 JT 杯覇者と糸谷哲郎八段の対局です。飯野女流初段、お願いいたします。振り駒の結果、藤井 JT 杯覇者の先手と決まりました。持ち時間はそれぞれ10分、それを使い切りますと一手30秒未満で指していただきます。ただしそれぞれ1分単位で合計5回の考慮時間がございます。それではよろしくお願いいたします。先手藤井聡太 JT 杯覇者、2六歩。後手糸谷哲郎八段、8四歩。いよいよ対局始まりました。先手2五歩。お願いいたします。